いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。こちらは5法、非火災法を出していた作動式スポット型感知器2種の熱感知器で2010年製のものになります。この動画の感知器は完全に不良の感知器で熱の影響がないにもかかわらず発砲を繰り返します。今受信機で音響停止かけています。じゃあ復旧かけます。はい、蓄積中、点灯。発砲。復旧かけます。はい、蓄積中、点灯。蓄積時間経過後に発砲します。発砲。復旧かけます。蓄積中、点灯。発砲。それでは音響を明動させるセッティングにします。復旧。蓄積中、点灯。蓄積中、点灯。音響停止。完全に不良の感知器の場合には、熱などの影響がないにもかかわらず発砲を繰り返す、こういったですね、動きになります。